かったな。ガタガタやん。ガードレールがそのあんま雰囲気良くないな。うん。めっちゃ揺れる。携帯の方がええやろ。うん。すごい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 。でもほんまなんか葛西のな、前行ったとこあるやん、林道。林道？あそこより全然林道やな。林道めっちゃ狭いし。それっぽい。いやー、どこへ行くんかもわからん。いや、すごいな。お気づきでしょうか。何？ずっと肉で走ってます。意味ないやん。でも出なあかんねやろ。出た怖い。こういうところでな、ちょっとこう広いとこあったりしたいのにな。そうやな。出てこたで。あらら。反対やったやろか。
何これは終わり？また続くやん。パパここでしたらいいやん。いいの？逆に途端が怖い。全てが怖いね。怖い怖い。あれ本当に終わり？ほんまに終わりっぽいな。反対やったやんな。反対。そんな林道長いの？でも反対行ったらほんまにそのまま稲川行ってまいせんもんな。稲川方面反対なんやな。でもちょっとええ感じやん。林道。これ俺林道って喜んどるけど、この辺の人にしたらこれ生活道路かも。なんか建物建ってるやん。ほんまやな。対向車混んでよかった。